今日の上野動物園。岩の上。みんな行くけど、いつになるのかな。ピントがずれてるよね。面白いわ。でも赤ちゃん見てよかったね。見えてよかったね。名前だった。どこでつけたんですか。どこか。頭の先ちょっと大きいんだけどさ、おっぱいがバンとあって、おっぱいバンとあるね。すごいですよ、これ。
前で。2.25みたいな。あれもお兄ちゃんだかお姉ちゃんだか。姉ちゃんたちほら向こう行っちゃった。ちょっと飽きたね。葉っぱで見えないの待ってる。あれを食べ尽くすまで待たないと。ママ食い物がないのでどうするかですよ。背中につけて。そうです。ちょうどね、顔がこうグリンとなった時にさ、カチャカチャって言ったら、もうちょっとね、触れるとね、今の状態じゃなくて、こっちに行くとね、見てたんですか。でも考えられないよね、前だとね、ハーフにこんなに絶対くっついてるし。これはこれでいいショットかもしれないよ、親子で。ね、頼もしいよね。リップが前にいるのがさ、可愛いよね。ね。可愛いね。でも雰囲気はすごくいいよね。ね、これはこれですごいの。背中合わせてね、これも見えなくて、この形のとてもいい感じ。今までね、あんな体験になれなかったね。下だね。あぐらかいてるところに上にいるんだね。なんかじゃないとこ、あぐらかいたところにこの下のところに行くからね。上のところにみんなで。